大きな拍手をお迎えください。シュガータップの皆さんです。
time is only one way。And thinking to do. And if you don't think it all, man, could be alone and blue, let me tell you, my friend, you're just like you.ばかりの拍手ありがとうございます。皆さんお手におけがございませんか、初代チャンピオンの、シュガーオントップでございます、ね。久しぶりにねまたあの演奏させていただきたいと思いますけども、今日はね2回目の、グランドチャンピオンシップということでね、もうどのバンドが優勝するかね、もうハラハラドキドキでございますけどもね、終わりました。どこが勝ちました。ロジンがしました。すみません、興味なかったもんですからね。ロジンがね、グランドチャンピオンということでね、2回目のねグランドチャンピオンということで、でももうかれこれ、10バンドぐらいですか、あのチャンピオンにね、なったということで、ね、このシガーフェスでチャンピオンが10バンド以上ぐらいですか、20バンドぐらい生まれたということでね、いうことでございますけども、まあそれもこれも、初代チャンピオンがあってのことでございますのでね。初代チャンピオンなかったら2つ目3つ目ないわけですからね、私たちがあってよかったなということでございますけどもね、カップも やったしカップもね、優勝カップご存知ですか、ロジンの皆さんは優勝カップ持って帰られましたですか。優勝カップも私たちシュガーオントップが初代で優勝した時の賞金10万円を全て使って、作ったあの優勝カップとダイヤが入ってる、ダイヤが入ってる、だいぶね、もうそれはね皆さんびっくりするぐらい軽いですよ、あのカップね。びっくり、紙でできてるんかと思うぐらい、銀紙かなと思うぐらい軽いですけどもね。5色もあるね。5色もある、そうそうそう、ね、またね、もしよかったらあのロジンのテントに行ったら多分あると思いますので、持っていただきたいと思います。軽いですからね。ブルーラスチャンピオンシュアですね。初代チャンピオンということでね、演奏させていただきたいと思いますけども、2曲演奏させていただきました。Leaving Detroit と Just Like You という曲を演奏させていただきました。次は何でしたっけ。それでは、私たちの大好きなね、ジミー・マーチの曲をお届けしたいと思います。行きましょう。Hit Parade Blues。So I love you. I need a little love, I know I never said. I got on the way, cried for each time. But I do dance in a rehab it made. Yeah, I know a number one university play. It's hard after the coming sun has gone. Not one take your place, should be hard to find. With your long life, you might be my childhood. And I feel like number one, you'll never see it play. And if my little love, I'm going to start. I got on the way, cry for each time. But if I do this, you'll be happy to me.We can make all of you prepare what I do. We'll have so much fun, we have it made. And I
feel like number one. Love is a parade. Any bloody love, I know I never saw. I got a way cry for each time. My baby, you're dancing every happy day. And I know I'm number one. Your love is a ヒットパレードラブというね、初代チャンピオンのヒットパレードラブでございました。ありがとうございます。今日皆さんね、このシガフェスの会場にお越しになったらね、あ、そういえば初代チャンピオンはシュガーオントップやったなってなんとなく気がつきましたよね。不思議なもんですね。不思議なもんです。え、2代目どこやったろ、3代目どこやったら覚えてないけど、あれ初代チャンピオンは確かシュガーオントップやったなってなんとなく声もかけられた。なんとなくね、はい、まあ、普通に会場歩いてても、ああの人初代チャンピオンしちゃうかって言われて、ね、言われて、あ、初代チャンピオンしちゃうところって、まあ、これがね、このオーラというやつ、そう、醸し出すものが初代たるゆえんでございます。これが違うわけでございます。まあまあそういうね、2代目とか3代目とか違うね、違いますね。まあまあそういう T シャツを着とったわけでございますけどもね、このためだけに作った、もう今日明日しか着れないわけでございますよ。これ T シャツ売ってる鉄のところで作ってもらったわけですけどもね。で、T シャツ着てましたら、レモンスライスのゆうちゃん、ベースのゆうちゃんが、ネジさん、私その T シャツ欲しいですって。何が欲しいんですかそれ、どうすんの、来なくてどうすんの、いや私その T シャツ欲しいですって言うから、僕もう1枚余分に持ってるから、あ、もう L サイズでよかったらもう寝巻きでもするか言うて、まあまあ結婚されるんでね、結婚祝いに T シャツをあげるわってね、言うたんですよ。ほんならゆうちゃんが、え、本当ですか、じゃあ私大事な日に来ますって言うんです。大事な日、どれ、いつですかそれは。自分の結婚した奥さんがですよ、初めて、まあ新婚旅行行きますわね、初めて泊まったホテルで背中に初代チャンピオンって、それはあかんのちゃいますか。まあ大事な日がそっかそっか。え、いや人にとって大事じゃない。いや、そう、違うの、僕にとって大事はそれやったもんやから。背中に初代チャンピオンはあかんと思うんですよね。まあ、ご主人もね、どの試合かもわからないし、ね、自分も参加したことないからね、気をつけて、裏返しぐらいで来ていただけたらね、まあいいんじゃないかと思いますけどね、ぜひその日に来ていただきたいと僕は思ってます。そのためやったらもうあげて もう全然惜しくはございません。そんな全然惜しくない。ぜひ来ていただきたいと思います。全然、公共の面前と思ってないですけどもね。全然浮かぶわ。それでは、もう一曲ね、ジミマチの名前いきましょう。メリアン。ベッドグルーのままいねキングローブOf any man without hurting just for the pieces. All I'm singing about Mary Ann. So I just keep touching up my gray hair, living hope someday she understands. It's no matter.There's someone in a world that she'd be found. Just think of her still tears me down.
Turn up for five pennies, I'll be world famous. From the tears I cry for Mary Ann. So I just keep touching up my gray head. Living home someday, she understands. It's no matter if I live to be a失笑が快感になってくるんですよね。もう何のもう全然痛くも痒くもないですよね。もうあの一呼吸助けてあげたぐらいの気持ちですよ僕は。ね、いいんですよ、ね、初代チャンピオンでございますからね。これで取ったんですよチャンピオンね、その年ねよくあの火事場泥棒って言われましたですけどもね。あの初代チャンピオンになってね何がいいかというとですね、もう唯一1個いいことがあります、天狗になれるということですね。その年1年間も身内だけですよ。周りで誰も優勝したって知りませんからね。あの近所の人も知りませんから、もう身内で飲む時はもうすごい天狗でしたね、もう居酒屋の壁バンバン何遍抜いたかね。もうあの居酒屋でみんなで飲んでももう自分たちのことを褒め合いですね、あのバンドもあかんこのバンドもあかんね。いやそれ言うてません言うてませんけどもね、もうほんまに1年間天狗になれるというね、ことでございますんでね。であの先ほども言いましたけど優勝カップ、あれうちのバンドが全賞金を使ってね、作ったあの軽いやつね、軽いやつ、軽くすんのに金かかる。いや大変だもう、ね、今はもう軽量化のねエコの時代ですからね。もうなんぼどうしたら軽くなるんだって研究して削って削ってあの軽さを実現したわけですけどもね、ああいうね、まあ、初代ですからね、ああいうカップでも作っとけば、まあ、2回目3回目から盛り上がるやろうなということで、作ってね、で 2代目の人3代目の人たちがこう持って帰った、あのカップを見て優勝したんだなということをね、もうさらに実感するということになるんじゃないかと思ってカップを作ったわけです、ね、でメンバー次の2代目3代目チャンピオンの方が、あこれで大変、優勝したのを実感できたなと、シュガントップの皆さん本当にありがとうございました。ついては、ささやかではございますけれども、こんなもんでもって言うて1回ぐらい来るかなと思ったんですけど、1回も来ませんでしたね。全くありませんでしたね、もうあの路地から返していただきたいと思いますけどもね、すぐ返していただきたいと思いますけどね。それでは、次の曲行ってみたいと思います、ね、彼女に振られてね、あなたはもう石のような心を持っている人だというね曲を行ってみたいと思います。行きましょう。 Rock Hurts。Rock on to bed, rock on to bed, my dear, my dear. Can you do pray? Can you do pray? Do I feel? Do I feel? Am I at the stair? Don't want me for a change.Why did you break my heart and throw it down? Why did you spread the news all around the town? Why did you make me drop and stop? Because you got all right. What got you break? What got you break? Why did you break my heart? And you did break. And you did break. Do I feel? Do I feel? Am I at the stairDon't want me for a change.Try to have it at the stair. Don't want me for a
ありがとうございました。それではね、初代チャンピオン、シュガートップ、あと2曲ということにさせていただきたいと思いますけども、入ってますよ。飲んでいいですよ、飲んで。いいですよ。次の曲はですね、ルビーというね、曲を、高槻から来ました八月さんにね、歌っていただきたいと思います。八月さん、ね、指を刺すな人のことの指を刺すな、恥ずかしいよ、ちょっと変わった名前でございましてね、八月さんと言いまして、漢数字の8に草木が茂るっていう字を書くんですよ。その8と茂るの間にちっちゃいカタカナの通が入るんです。本当ですよ、九州の方の名前なんですけどね。 ですから正しい呼び方は、いや、しげさんって言うたらいいけどね、正しいね、フェスでもね、見かけて、いや、しげさんって言っていただきたいと思いますけどね。それでは、3曲分ぐらいの曲をね、歌っていただきたいと思います。いきましょう、ルビーレビーハリーフォークス
皆さんこんなにディーン弾いたことありますか皆さんね長いですよ、楽ですけどもね、4弦と5弦弾いとったらいいですからね、それではシュガートップね、ありがとうございました。最後の曲にさせていただきたいと思います、明日の朝9時から、ネジテーションタイムがございますので、ね、もしよかったら何をするかまだ決めておりませんけども、30分ほどね喋らさせていただきたいと思いますんでね、歌いますよ。ちょっとぐらい歌おうかなと思ってますけどもね、このシガフェス土曜日日曜日エントリーした人たちのですね、シガフェスのスタッフの皆さんからの E メールが来るんですね。で2回 E メール来まして、2回目の E メールには、変更1個だけ変更事項がありますので、日曜日のステージは、1バンド15分になりましたというメールが来たんですけども、ネジテーションタイム30分でございます。やらさせていただきたいと思いますんでね、ぜひとも朝9時に、集まっていただいてですね、僕がだらだら喋ってるのをですねくだらんと思いますけども、聞いていただきたいなと思いますのでね、よろしくお願いいたします。それでは、シュガーオントップありがとうございました、初代チャンピオンシュガーオントップね、明日ももしかしたら あの人初代チャンピオンシュガーオントップ、ね、オーラが出てるか、なんで気づかれるのか分からないけど ね、2着目も持ってきましたんでね、もしかしたら気づくかもしれませんのでね、見ていただきたいと思います。それではありがとうございました。シュガーオントップ最後の曲でございます。テネシーちょっと補足しておきますと、明日の朝ネジテーションタイムというのをネジ君が一人でやってくれるんです。これは実はその昔、
エディテーションタイムというね、メディテーションタイム、はい、何々先生のありがたいお話っていうプログラムが実は入ってたんです。でそれ見た僕はその次にネジテーションタイム、ネジ巻きのくだらない話っていうね、いうのを入れちゃったらその先生怒って、もうありがたい話聞けなくなりましたくだらない話しか聞けなくなりましたけどここだけの話あのぶち壊してこいって言われましたね、明日そのね、レジテーションタイムをやらさせていただきたい。ここであんまり喋ると明日喋ること30分ありますんでね、なくなりますんでね、明日に残しておきたいと思いますけど、それでは、いやいやちょっと明日ちこいネタでいいですか、短いやつでよろしいですか、ちょっと喋らせていただいていいですか。あ、俺明日しようと思ったのにな。つい最近の話なんですけどもね、あの私あの京阪電車にいつも通って乗ってるんですけども、西山荘という駅がありまして、そこにあの駅の待合室、あの夏クーラーがちゃんと効いてる待合室がありましてですね、そこでよく涼んでるんですけども、そこにあの大きなポスターがいくつかこう貼ってありまして、例えば、どこどこ博物館でこんな展覧会やってますよとか、いろんな博物あのポスターがありまして、そこにですね、あの奈良に行きましょうっていうね、あのポスターが貼ってあるって、あの興福寺にあるあの何とかな、何とかな、興福寺にある、なんかこう、像がありますよね。像ないな。違います。ですね、いやな、ちょっと急に出てこへんやったら、なんかありますよね。阿弥陀さんじゃなくて、阿修羅さん、阿修羅さん、そうそう阿修羅さんです。ね、正解でございます。阿修羅さん。正解と答え知らない。正解は一応。阿修羅像、そう阿修羅像ですね。あのご存知ですか、あの顔が正面とこっちの2つこうついてて、手もここから3本ずつこう出ていく、なんか こんななってる、あのなんか見たことある、ね、そうですね、あの昔は朱色やったらしいですけど、ね、今黄ですけども、こんな像がでっかいポスターになってるところの前に5歳か6歳ぐらいの子がこうやってこうずっと立ってるんですね。でお母さんはベンチ座って見てるわけです。で子供がそのずっと足らずをずっと見て、ずっと見て、さ一言、へったくそやなこれは良かったですよ。これは良かった。大きくなるよ。うん、彼から見たら下手に違い、まあ、顔は3つあるわ、手は3本ずつやわ。何しとんねんこれは、みたいなね。おかしいこれね。ああ、もう、足らずもね、ちょっと悲しそうな顔してましたわ。ちょっと唇噛んでね、悲しそうな。ぜひ皆さん、幸福寺行きましょうね、幸福寺行きましょう。それではね、仕事もう一曲だけやらさせて、ああ、下田、一個つこでも下田、もう、もったいない。もったいない。ミロキー、ヒアイカー。イテクスのワン。そんな曲すんのえ、ごっつ地味やで。
takes one to know one, and I know you. King Jordan, Milwaukee, here I come from Nashville, Tennessee.